皆さんこんにちは、無理やりです。久しぶりです。そしてちょっと今日はね、なんかボヤンボヤンとしてるけれども、あの新しいレンズで撮ってみました。いかがでしょうか。すげーぼやけてる。で、今日の動画はすっごくゆるいです。いつもゆるいけどもっともっとゆるいです。ここで撮るのはすごく久しぶりなんですけれども、あのお知らせが一つ忘れてることがあって、このちょっと待って見えるかな。はい、私が作った、どこまで見えてるかな、これ私がゆる基本ゆるいんですって書いたパーカーができました。これはちなみに、L サイズです。結構ダボンとこうやって、まあこれするとだらしなく見えちゃうんですけど、まあ、ダボンとはい着ることができます。で、胸がある人にも、あの腹がある人にもどっちも対応していると思います。販売しているのがすずりっていうサイトで販売をしてます。で、下の概要欄にそれはあの私のページは書いておくので、皆さんよかったらすずりから見てみてください。他にもあのなんだろう、森ありのあのこういうクリームパンポーズをしているあのですね、まあ、イラストレーターさんに書いてもらったこのなんていうんですか、赤ちゃんのこのアブアブアブちゃんなんだっけ、これわかるわかるかな、それ、まあ、その柄のスウェットとシールとノートとか、まあいろいろあります。で、私はその中でもあのこの寝巻きにこれをずっと着ていたいなと思ったのでネイビーで買いました。で、あと色はネイビーだけじゃなくてピンクとか黄色とか青とかいろんな色が選べるんですけど、私のこのねイラスト自体がピンクで描いちゃったので、まあ、ネイビーが一番あの合うかなと思ってネイビーにしてみました。はい、ということでちょっとね、あのこれからなんか引っ越しだったりなんだりでバタバタしてる状態で、今すごいあの生放送しかできない状態になってしまってるんですけれども、皆さんこれからもよろしくお願いいたします。そしてこのフィルターはやめておきますね。なんかボケボケしてるもんね。模索して使ってみたいと思います。ということで、森ありでした。バイバーイ。今日もご視聴ありがとうございました。この動画がいいなと思った方はグッドボタンとチャンネル登録ボタン、ここら辺にも出しておきますのでよろしくお願いします。そして過去の動画はここら辺に出しておきます。はい、ということでよろしくお願いします。こちら概要欄よろしくお願いします。森ありでした。バーイ。